今回はおっちゃんストライカーパックを装備するの巻に対するネットの反応を紹介します。それではどうぞ。ストライク君、わしもこの装備でジオンの連中キャン言わせてくるから見ときや。案外悪くないな。おじきだとアグに何発撃てるんでしょうね。おっちゃんのライフルは戦闘中にリロードできないからジェネレーター直結ビーム砲はありがたい。むしろ CE 系列の武装はエネルギーさえあるならいくらでも撃てる強みがあるから、宇宙世紀の武器内のミノフスキー粒子切れしたら使えなくなるのと比較するとすごい便利だ。核融合炉が生きる。おっちゃん世代でそんなでかい剣持ち出してきたらいよいよスーパーなロボットじゃん。おっちゃんソード、おっちゃんランチャー。おっちゃん、身軽さ死なない？おっちゃんは43トンしかないんだ。ストライクでも74トン。ストライクそんなに重かったのか。種は重くて速いという戦闘で一番凶悪なタイプ。むしろサイズで考えると全部チタンで製作したとしてもなおストライクでも軽い方なんだ。おっちゃんはクソ軽い。小型モビルスーツや平成3部アナザー系においては同サイズの発泡スチロールよりも軽い。すげえ似合うのストライクのご先祖様なんだなって。おっちゃん最近やたらシードと絡む。まあシードの商品展開が盛んなだけだけど。なんやこのアグには効くらしいで。これでおっちゃんの4号機くんみたいに艦隊ごと一コロや。なあ兄弟、そんなビーム砲担いで大丈夫か？大丈夫なのか兄弟？仲良く爆散することになりそう。おっちゃんアグにでラストシューティングしてよう。脱出していたシャアが余波で死ぬ。これのビームはそばと打っただけで生身の人間死ぬのでは。具体的には2話あたりのシャア貫通して幹まとめて倒される3連星のドム。おっちゃんアグに使える？腰抜けない？肩のあれは？ランチャーのメイン武器の肩バルカンがないが大丈夫か？おっちゃん肩のマウントないねんな。おっちゃん肩シンプルやからね。 30mm 君形式の肩乾燥ならいけるで。 30mm 君のは入らんけどな。あれやで肩だけストライク君のやつもいでつけたらええんや。一層でごと付け替えてもろて。肩バルカンは惜しいけど、まあおっちゃんブーメラン投げるのなんか下手そうだからいいか。縦投げるのは得意やで。さすがのおじきもシールドをブーメランみたいに横に投げてたことはないよな。多分。まあおっちゃんはブーメラン投げるよりジャベリン投げた方が強。これサーベルついてないやんけ。右手の体幹等で頑張ってください。エントリーグレードおっちゃんの手首だとその剣持てないだろ。これならジオングだって一刀両断。ただし抜刀できるとは言ってない。体幹等振るだけの体の柔らかさはあるのかおっちゃん。肩言わせるだけやろ。おっちゃん四重肩だろうからな。アンカーですげーキモい動きするのだけはわかる。おっちゃんが現役だった頃にこのでかい剣があればスレッガーさんも死なずに済んだかもな。おっちゃんに一番必要だったのはビグザムをぶち抜ける火力やで。アグに打ちまくればビグザムのアイフィールドも抜けるか。おっちゃんの貧弱な出力じゃその。ストライクの兄貴はモビルスーツを動かしながら各種兵装にもエネルギーを避ける超スペックのバッテリー技術で動いてるんです。核融合炉積んでる自分ならいけるだろみたいな兄な気持ちで使うのはやめてください。アグに連射した後に投げ捨ててそのまま体幹等で切りまくってそう。連射した時点で動けなくなるおっちゃん。おっちゃんは核融合炉だから撃ちまくってもエネルギー切れ早々起こさんぞ。あるとしたら投げ捨てた時に肩言わすかもしれんとこや。宇宙世紀の融合炉過信おっちゃんはそろそろ夢から覚める時期なんだ。事前にエネルギー貯めとくバッテリーと違って核融合炉だからおっちゃんならチャージ時間による連射性に目をつむれば問題なく扱えるのではなかろうか。宇宙世紀の融合炉は肝心の出力が残念すぎるから問題しかないよ。ダブルゼータとや V2 クラスならまだしもおっちゃんではおいたわしいことになる。というか融合炉だからジェネレーター直結で弾けられるなら E キャップや E パックは生まれねえんだ。4号機くんも外部ジェネレーターに頼らないとメガビームランチャー撃てないからね。おじきは高出力ビーム打ちたいならマーク2くんからロングライフル借りるくらいにしといた方がいいと思いますよ。
炊飯器にガンキャノンとタンクいるからアグにそこまでいらないな。おじきの時代はビームライフルでザクだろうが無彩だろうがジオングだろうがいけるんですから、そんな火力いりませんよ。戦艦並みの威力が不可視でもなんでもないからな。この頃のモビルスーツってどいつもこいつもモビルスーツ戦も小型ビーム砲も想定してないから、戦艦級の出力じゃなくても十分だよなって。ジムのビームスプレーガンで十分だからな。アムロはエールの方が喜ぶと思いますよ。エールつけたらフルバーニャンみたいになって、一年戦争時代ではオーバーパワーすぎるまである。おっちゃんがどうかは知らんが、アムロは重い武器嫌いそう。こんな大きな武器動きがたいとか言って一発撃って捨てそう。ハンマーなんて武器持って行ったことのあるアムロがそれ言ったらギャグやで。ガンキャノンで捨て頃やるようなやつだぞ。アグニの長い方針を鈍器のように扱うに決まってる。なんかおっちゃんが丸太を抱えているように見えてきたな。みんな丸太は持ったな。行くぞ。アムロがブーメラン使うのだいぶヤバいと思う。ぶっちゃけあれ投げても戻ってくるサーベルだから、困ったらとりあえずサーベル投げて敵落とす。中世紀のベテランにブーメランは死ぬほど助かる武装だと思うよマジ。アムロが行くてもおっちゃんの肩が。ハンマーも槍も投げれるで、ブーメランくらい余裕や。おっちゃんがジャベリン投げとか結構当たんねん。ガンダムゲーだとジャベリン投げがライフルより速くて笑っちゃう。おっちゃんなら投げたブーメランで敵切って戻ってきたところにビームライフル撃ってもう一度飛ばすくらいできそう。むしろこの手の癖強武器使わせたら右に出るものはいないまである。おっちゃん昔からおっちゃん変な武器いっぱい使ってるもんな。おっちゃんは元から多芸なイメージある。股間から大気圏突入手品用のフィルム出したりするもんな。場合によっては股間から冷たい風を出したりもするぞ。バルカン、ライフル、サーベル、バズーカ、ハンマー、ハイパーハンマー、ジャベリンで7つ道具ってイメージじゃなかったかな。なんでおっちゃんの頃使いにくそうな武器ばっかなんだろうね。ハンマーとかモビルスーツ自体が生まれたての兵器だから、武装の試行錯誤は自然。まだ初心者のアムロがライフルの代わりなんかくれって言ったら、トゲ付き鉄球射出してくるセイラさんは何かおかしい。お前もお前で使いこなすなよ。オプションの新作出るたびにおっちゃんが装備させられるのかな。おっちゃんメイテスターだから、次 IWSP になるのかな。おっちゃんが装備してるの想像つかねえ。種以外からも新作オプション出せよ。グラビトンハンマーとか持つおっちゃんか。ほぼ本編でやってる。ストライク君、わしのリスペクト要素が強いだけあって君の武装はよく馴染むで。最近のおっちゃんはちゃんと後輩の名前覚えるようになったんやな。前はシードガンダムくん呼び合ったのに。ストライクの兄貴は次期後継とか若頭だから、おっちゃんもさすがに覚えたんか。ご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネル登録お願いいたします。